これ三つか。左側の絵って左側のやつこっちだっつってた会長が。国産なんで、ここがコードレスになります。
とお名前。ここら辺。お名前。清井さん。清井さんです。はい、3台一緒がいって。
ラブ510ですよね。クラブ510ですよね。クラブ510の方ですよ。はい。お名前何でしたっけ？横田さん。シルビア、23。あ、これこっちですか。こっちだ。あ、広瀬さん来た来た。後ろのもですか。後ろ分け。こっち。広瀬さん。広瀬さん。はい、どうも。決まってるんだぞ。